強さの先にあるものを。まさか声だけでこの威力か。ジレン、俺が出る。終わりだ。よっ、ジレン、俺らと戦え。ジャスティスフラッシュ。聞こえるか、ジレン。力を温存すべき時は終わった。まずは孫悟空を潰しておけ。ジレン、存分にやるがいい。お前の望みを叶えるため、スーパードラゴンボールを手に入れるために。コーラと戦う気になってくれたか。行くぞ。悪は正義には勝てん。さあ走れるぞ。おめえの強さはよくわかった。それならオラのとっておきを見せてやる。みんな、悪い。オラに現金をあげてくれ。木を集めるに時間がかかりすぎる。待ってやる。お前にとって特別な技なんだろう。全力で来い。ジレン、オラに時間を与えたことを後悔すんなよ。これがオラたち第七宇宙の元気玉だ。うん、嘘だろ。
一度でも差が出て孫悟空あやつ一体どっくそうと断言するのは早計なんですが、とにかく何とも目が離せない展開です。サイヤ人、実に興味深い存在だ。だが、この熱さ、それがお前の限界だ。第六宇宙の殺し屋。仕事だ。貴様、本気で俺を倒すつもりか。それが俺の仕事だ。確かに重い。何度同じことを繰り返す。無駄なことはやめろ。これは俺の仕事だ。最後まで付き合ってもらうぞ。消えろ。ヒットさん、遅い。こいつは俺に任せろ。手出しは無用だ。お前たちにはお前たちにしかできないことがあるはずだ。第六宇宙のためにどこを見ている。せこっ、こっちだ。消えろ。
時間の無駄だ。殺し屋の矜持などくだらん。これで終わりだ。お前はどうなんだジレン、最強の称号以外に欲しいものなんてないんじゃないのか。俺とて叶えたい願いはある。お前たちにも教えよう、ジレンの強さへの執着の理由を。ジレンが一人になった。その時痛感したんだ。信頼など無価値だと。それと同時に理解したのさ。強さこそ正義、強さこそ絶対なのだと。勝てば周りがついてくる。勝利すれば全て手に入る。そこに感情など不要。俺はそんなジレンのとてつもない強さへの渇望とその孤独心に惚れたんだ。信頼か。結局お前は自分自身のためにあの連中を利用しているだけなんだろう。黙れ。貴様にジレンの何がわかる。過去に執着して生きるなんて、勝てばかつてのように戻れると思っているのか。過去を清算できるとでも。強さこそ絶対だ。力は全てを許してくれる。た、弱者が何人集まろうが絶対的強さの前では無意味だ。ふん、その余裕気に食わん。得意の変身はなしか。貴様ごときこのままで十分だ。無駄だ。自ら武具隊を降りる。やかましい。そうか、分かった。遊びはここまでだ。ヤリックホー、消えろ。バカめ。 Get up!
消えろ。能面野郎の貴様には分かるまい。何かを守るために戦うってことがな。その誇りの高さだけは認めてやる。終わりだ。俺が勝てなくても第七宇宙が勝てばそれでいい。カカロット、あとは頼んだぞ。やはり理解できんな。お前に託して何になる。信頼など何も生まぬ。ベジータが、そしてみんながオラに託してくれてんだ。ここで負けるわけにはいかねえ。とか逃がってきた。刻意来たね。ジレンのやつ、孫悟空の動き、そして力の底、一度の手合わせ、そしてケフラとの戦いの観察で、すでに見極めていたが、悟空もスーパーすごいけど、ジレンもスーパーすごいのね。この局面は、いかに守りが優れていようと、攻めがなってなければ勝ちは得られぬ。不完全な身勝手の極意など、敗北を遅らせるだけの悪あがきよ。不完全と言ったな。つまり今の強さのその先が存在するということ、それを無視して勝敗を決めつける。それはこの状況から奴が極意を極め、ジレンを超えるとでも言いたいのか。ありえん。それこそ寝言だ。この力の手、そのわずかな時間の中、幾度となく限界をぶち破る俺たちサイヤ人の姿、貴様らも見てきたはずだ。ジレン、もう終わらせるのだ。今すぐ奴を、孫悟空を落とせ。本気でかかってこい。力が本当の勝負だ。ジレン、孫悟空、身勝手の極意が何だというんだ。ジレンは負けない、どんな時もな。そんなはずはない。俺は負けん。負けるはずがない。強さこそ正義、強さこそ絶対だ。勝たなければ意味がない。負けたら全てを失ってしまうことになる。あの時のように俺は二度とあんな目に遭わぬ。
だからだからねえ、手加減はせんぞ。カカロットが追い詰めたことで奴はかつてのトラウマを再び思い起こしてしまったか。まずいぞこれは。なぜだ、なぜ何度やられても立ち上がれるんだ。孫悟空、17号やベジータ、それに他のみんな、オラに託してくれたんだ。その思いにかかる。ここで一歩も引くわけにはいかねえ。黙れ、そんなものを俺の力の前では無意味だ。無意味じゃねえってこと、オラが見してやる。俺が、おめえほどのやつだったら本当は気づいてんじゃねえんか。オラが言ってることをよ。誇り高き戦士孫悟空、このような形でお前との決着をつけねばならぬのは不法だが、お前の存在が消えてもお前は俺の記憶の中で永遠に生き続ける。孫悟空があの状態だ。俺たち二人でやるしかないな。言われなくても。一度砕かれた強さとは実に脆いものですね。あなたの心の悲鳴が聞こえてくるようですよ。弱い自分には戻りたくないとね。今度は軽い怪我じゃ済まないぞ。二度は食らわん。お互いにな。ジレンはよくやった。立つんだジレン。何のために今まで誰も信頼せずに己の強さを磨いてきたんだ。お前がお前の強さを信じられなくても俺は信じている。最後まで。まったくヘドが出ますね。黙れ。逃げろフリーザ。耐えろお前ら。邪魔ですね。油断したな。そろそろ
私を生き返らせるという約束覚えているでしょうね。フリーザ、覚えているのかと聞いてるんだ。おめえが約束破らねえ限り、俺は約束を守る。強さこそ正義だ。私を投げ飛ばしなさい。わかった。これが信頼、第七宇宙の力。ジレンさん脱落により第11宇宙消滅でございます。ジレン、ありがとう。なぜだ。俺はお前たちをないがしろにしてまで戦ったんだぞ。戦いが終わったばっかしなのによ、俺はまだまだ戦い足りねえんだ。おめえは嫌がるかもしんねえけど、また会いて。次は勝つ。また。Thank you.